リーンリーンこの季節辺りが静まった夜に外を歩くと虫の鳴き声がにぎやかだギーギーリリリ,リ耳をそば立ててみると音色の多さに気づく織りなすハーモニーは虫しぐれとも呼ばれる夜風の心地よさも相まり 心の奥まで染み入る古来日本人はこの音に親しんできた江戸時代には野原に出て耳を傾ける虫聞きが流行したという弁当を食べ酒を飲みながらの風流な遊びだ家で飼っても楽しめるようにと鈴虫などを売り歩く商いもあった 現代にも虫の調べに敏感な人がいる立憲民主党の野田佳彦代表だ民主党時代の話である蝉のなく声に選挙の手応えを感じ取ったという自民党に惨敗した優勢選挙では GG だったが民主党が大勝した2年後の参院選時は みんみんと聞こえたらしいそう言われては今自分の虫たちがなんと泣いているのか与野党とも気になるところだろう選挙は目前だから町や野に出て耳を澄ませた方が良い発言のぶれが指摘されている石破茂首相は特にただ言うまでもないが真に聞くべきは 虫の音ではなく国民の声である。